では、宇宙圏、次は宇宙圏、宇宙圏、宇宙圏の、練習について説明していきたいと思います。まず宇宙圏、宇宙圏ですね、前の動画で外受け、この動画ですね、この動画で外受けを解説しました。宇宙受けは、内側から受ける、内側から受けるので宇宙受けですね。で、受ける形、受ける形、受ける形は外受けの時と一緒で、肘は90度、四角ですね、四角になるように、そして拳は肩の高さで、こうなるためには拳が一つ脇の下に入るような位置、この位置をしっかりと意識して受けましょう。それで、内側から受けるんですけども、外側にずれたり内側に入りすぎないようにしっかりと腕の前に来るように受けます。腕の前に受けるように行きましょうですね。はい、次は受けるときは、受け手が引き手を取るために一旦前に伸びちゃう。そして引き手だった手は、反対側の脇腹ですね、脇腹に手を持っていって、そこからしっかりとさっき言ったコース形に持ってくる。脇腹から持ってくる、ね、受けた手は引き手を取るためにしっかり伸ばす、受ける手は脇腹、反対の脇腹に来て、そこから持ってくる、反対の脇腹に来て持ってくる、これをしっかりと意識して行いましょう。脇腹なんですけれども、できない子はよく脇の下から来てしまったりするので、脇の下ではなくて脇腹から来るようにしましょう。脇の下から持ってくる、脇腹から持ってくるですね。宇宙受けも、外受けの時と一緒で、反対側、引き手を取る方では一旦伸ばすして、受けるんですけども、この伸ばす動作がやっぱりどうしても別々の動きをしているので、なかなかできないのは多いので、もしできない場合は受ける手だけ持ってきて、そこから交代、受ける手だけ持ってきて交代、受ける手だけ持ってきて交代して、宇宙受けのこの受ける形、受ける形ですね、受ける形をしっかりと意識して受けるようにしましょう。できるようになってきた子はしっかりと腕を伸ばして受けるんですけれども、この時に脇腹から来ても、体の前を通っていかないように、しっかりと、伸ばしている手の外側を来るようなイメージでしっかりと丸を描きながら来る。脇腹から来て体の前を通ってこう行かないように、これはダメです、受けにならない、これはならないようにしましょう。しっかりと脇腹から受ける、あとは気をつけることは、全ての突き受けで使うんですけれども、最後に手首を回転させる、回転させる、これをしっかりと、できるように最後まで意識して受けれるようにしましょう。では、ゆっくりと10回やってみます。1、2、
春流。えい。はい、今のようにしっかりと形を意識しながら正確に自分でできているか、体の感覚で確認しながらやってみましょう。ではゆっくりできたら次は、早くやってみます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、えい。はい、こういった形でしっかりと内受けを、練習して、なかなか、外受けと同じような形になるんですけども、内受け外受けは大事なので、この後の手動受け、手動受けにも生きてくるので、外受け内受けはしっかりとできるようにしましょう。はい、では練習してみてください。